こんにちは、ぶんまるママです。今日はですね、先日受けましたがんの一次スクリーニング検査 N ノーズの結果が届いたので、発表していきたいと思います。その検査を受けた時の動画はこちらをご覧ください。一滴の尿から15種類のがんのリスクが分かるというものだったんですけれども、それが何で分かるのかというとですね、この線虫と呼ばれる1ミリのちっちゃなちっちゃな生物が持つ性質があるらしいんですけれども、がん患者の尿に集まって健康な人の尿からは逃げるっていう検査方法らしいです。すごく面白いなと思ったので、ぶんまるパパの家族と私の家族とで受けてみたんですけれども、その結果の総合評価リスクの度合いっていうのを6週間後ぐらいに教えてもらえるっていうような形になってます。で、私の結果はこちらだったんですけれども、総合評価は今回の検査ではがんリスクは検出されませんでした。今後も定期的に検査を受けましょうということで、大丈夫なのかなと思いました。まあ、ただ、健康診断は定期的に受けていこうかなと思ってます。リスクのところがですね、このオレンジのところの星マークになっていたんですけれども、ぶんまるパパとか私の母とかは、みんな緑のリスクが低いというところについていたので、黄色のところに入ってしまってるっていう風に思ったんですけれども、まあ、総合評価では大丈夫っていうことなので、まあ、今後も気をつけながら見ていけばいいのかなっていう風に思っております。まあ、1万円ちょっとで自宅にキットが届いて検査のところに持ち込むっていうような本当に簡単に受けられるものになっているので、やはり1年に1回の健康診断だけではなくて、こういったもので定期的に見ていくといいのかなっていうふうに思いました。まあ、すごくこの線虫っていうのは一滴の尿で見てくれるっていうところが面白そうだと思ったので受けてみたんですけれども、検査結果に何も出なくて本当に良かったなと思っております。もしよかったら皆さんもこちらから受けてみてください。今日も最後までご視聴くださってありがとうございます。ぶんまるママでした。パラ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 。